皆様、オカルトラジオへようこそ。今日はどんな恐怖が聞けるのかしら。はい、DSC オカルトラジオともです。ジェスケです。そしてあ、トシボーイズ林康弘です。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。早い早い。打ち合わせなしの突然の。ありがとうございます。ただただもうヘッドホンをつけろとしか言われてないんで、ちょっと分かんなくて申し訳ない。マジ打ち合わせないですからね。なんもない。林さんせっかく来てくれたんでね、はい、もう一回じゃもう一回戦行きましょう。ありがとうございます。嬉しいです。いや、こちらこそありがとうございます。嬉しいです本当に。林さんのおかげでうちもバーンって再生回数だって、ゲストではナンバーワンです、ね、嬉しいです。それはもう一重に皆さんがいてくれたおかげなので、今感謝のゾーンに入ってるんで、こう進めさせていただきます。はい、あれ、それがなくなるとな、もうゾーン抜けるとただただもいつもの口悪いクソガキに変わります。はい、今は感謝のゾーンですね。菩薩のようにいつもの口悪いクソガキの方がやりやすいかもしれないです。あ、本当ですか。黙っとけや。ちゃんとね、ちゃんとするよ。はい、大人になりました僕も。あれからなんかダブルピースかなんかやって、え、4巻ですみたいなことやってましたもんね。あ、今あれも増えまして、今あの14巻になりまして、すごい。はい、ありがとうございます。皆さんのおかげです。14巻、すごい。うち4巻はクイズ、うんうん、あと10巻は普通のお話ですけれども、すごい14取りましたね。まあ、ちっちゃいのから大きいのも含めですけれども、まあまあでも最初出てくれた時は2巻、あの2017年と2019年の怪談グランプリ、そうか、そうですよ ね、 それとオカルトスター誕生っていうのがあって、2巻な4巻多分言ってたと思うんですけど、それ以外にもなんかあのフジテレビのトークバトル番組で撮ったりとか、フジテレビでもう一つ撮ってたりとか、あとまあいろいろ撮らせてもらってますね。すごいね。まあまあまあ本当にありがたいですね。うん、もう勝ち方分かりました。もうじゃあ、そうですよ。もうプレイヤーからプロデュースに回った方がいいんじゃないですか。いや、そんなことで、そのなんかなんて言うんでしょうね、勝ち方っていうか、そのやっぱりそのコンテストのやり方と普通その、うん、要はライブのやり方全然違うじゃないですか。うんうんうん、僕もやっぱこの間あの怪談最強戦で決勝で、ちょこっとだけですねお手伝いしてもらいましたけど、やっぱあれは僕は勝てないですね。合う合わないってやっぱあって、 あれはもう本当の実力者じゃないと、僕なんてほんまあの見せかけのやつなんで、見せかけのやつがどう戦うかみたいな、だからもう全部なんかそういうので戦って勝ってきてるんで、実力者が本当に実力を発揮して、その実力が認められて優勝するっていう大会じゃもう一切勝てないですね。僕は本当にすごいなと思いましたあれ見て。うん、いや、そんなことないよって言えや。そんなことないっすよ。そうでしょ、全然そんなことないっすよ。ないでしょ、怪談王の俺、うん、あの時、いや、おい、知ってるんで。負けた回を言うなよ。俺が100点差つけられて、三木大夫さんに100点差つけられて打ててたやつ言うなよ。びっくりしましたね。びっくりしましたあれ。びっくりしました。俺は林さんの話の方が好きでしたけどね。いやいやいや、そんなそんな、100点差つけられましたね。赤と青のギャングの話でしたっけ。そうそうそう、いや、なんでやねん、緑と赤のね。そうそう、赤の、なんでギャングやねん。カラーギャングの話でしたね。豊橋やの、おい。行き過ぎでしょ、ブレイキングダウンに。頭引っ張られすぎですよ。こっちの人たち見てないですけどね、あんまり。そう地元の人はあんまり見てない。見てないですけどね。あ、そうなんですね、うん。見てるのかと思ってた。だって俺らですら最近っすよ、豊橋で認知されだしたの。え、どういうことですか？オカルトラジオが。オカルトラジオが。が、え、その豊橋で認知されだしたのが最近っす。なわけないでしょ。だって看板立ってたじゃないですか。何あれ何あれって感じですね。風景の一つです。でもなんかその地元で頑張ってる人って応援するじゃないですか。地元でその東京とかも出んと地元に残って頑張ってる人大抵ね、すごい応援されたりとか。でもネットってまた違うことないですか。あ、そうなんですか。うーん、いや、どうなんですかね。まあ田舎特有なのかもしれないですけど、なんか表で例えば確かに人前でアイドルとかやられたりとか、なんかそのお祭りとか確かに出られてると違うかもしれないですけど、ネットでそうかやってるとまたちょっと違うんですね。ただただ怖い話してるだけで、雑談してるだけのやつを、まあ、市は応援しようとは思わんすよね。なんか市の例えばですけれども、
なんていうんでしょうね、その売り上げとかお金とかそういうものになんかちょっとでもね貢献してるとまたちょっと変わってくるんでしょうけど、そうなのかな、難しいですねそれね。まあ多分山佐の地区はめちゃくちゃ宣伝してたら、うん、結構牛耳ってるんで、そうですね、駅前どんですもんね、行くかもしれんすけどね。確かにね、うん、あれもほんま美味しいですもんね。うまいっすね。日本一コマーシャルお待ちしますよ、僕だけ、うん、僕だけ僕だけ豊橋関係ないでしょ。いや本当に、いや本当に僕応援してます、地区は本当に。山佐の地区は全然なくなんねーっつって、加えても加えても全然なくなんねーって。そんな魔法のちくわじゃないですよね。出させてくださいコマーシャル、うん、確かに早瀬さんたち来るたびに魔法、そうそうそう、山さんのちくわお土産で、すごいあれ美味しいんですよ本当に。美味しいっすね、あれ結構ね、他の人たちも喜ばれるっす、ね、そう、そのまま食べてもいいし焼いてもいいし煮てもいいし捨ててもいいし最高ですよね。捨てちゃいかん、最後だけ、ね、ダメです、最後だけ捨てダメです、うん、本当に捨てダメですよ。捨てちゃダメですからね。まあでもなんかね、ダメですあれ捨てちゃ。ちくわってっていう感じですけど、いやもうレベル違います、ね、本当に。食べてみると、うん、じゃあ今度ゆっくり来た時に、うん、焼きたて食えるところがあるんですよ。焼きたてですか、ちくわの、うん。もうその場で焼いてくれるんですよ。回し、まあ、回して。美味しいです、絶対美味しいですね。めちゃくちゃうまいんで。ちくわそう美味しいですよね。それ今度食べていきましょう。ずっと舐めてましたけど本当に美味しい、うん、ちくわ本当に美味しい、そうそう、ペロペロいけますね。すごく美味しいです。このまず皮を食べますから、まず皮をペロ食べてから、わ、かるわかる、ね、ほんまに美味しい、食べ方もいろいろあって、いや美味しいです本当にね、コマーシャル本当にこの放送待ってますよと、あ、いいですね、この放送山さんの提供でっていうかね、自分の提供でお送りしております。ぜひつけれたらね、嬉しいなと。いいですね。はい、思います。うん、ただ多分まだ山佐の人はおからじ知らないですね。知らないと思う。こんだけやってる。知ってるでしょ、こんだけやってる。いや中にファンがいたりとか。全然朝倉未来でしょ。いや、でもまあなかなか難しいじゃないですか、朝倉。じゃあその次、ガーデンガーデンっていう、うん、ガーデニングのところがあるんですけど、そこももう多分、今70万人ぐらいだから。すごい人気。ガーデンで。やっぱね、コロナ需要、コロナ需要がすごかったんですよ。どういうことですか、そ そのだから要は外に出れないから家庭菜園なんですか、ガーデンガーデンって、うん、あ、そうっすか、あ、それはすごいや、すごかったんすよ、僕も見ましたもんね、家庭菜園してないけど、やっぱり家庭菜園のチャンネルいくつか分かります、すごく気持ちはね、うん、だからそこの2強がいるんでね、うん、僕たちは全然届かないっていう、全然届かない、いやでもまあまあね、ファンはたくさんいてて、僕も声かけられましたから、前回話しましたけど、まさかそんなところにファンがいるとは思わないですもん、うん、あなたはいいがって言われましたからね。頑張ってらっしゃるのも重々承知してますけれども、何かお三方とお会いする機会があればお伝えくださいと。そんな言い方でした。そんな感じでした、うん、あなたはいいが、あなたも頑張ってるの重々承知してますけれども、お三方とお会いするときはぜひお伝えしていただきたい、私はお体でさん大好きです。丁寧に、いや珍しいですね、うん、丁寧に言われました。でも結構そのなんていうんでしょうね、冷たい言葉の中にも熱がすごくこもってるような言い方でした、興奮しながら、うん、本当に好きなんだなと思って、何人かいました今までね、ありがとうございます、ありがたい、うん、いやそんなそんな、うん、うん、ありがとうございます。今だから言える話があって、うん、多分一番最初に出てくれた時と2回目岸本さんも一緒に来てくれた時と、あ、はい、まあもう何回も来てくれてるから、うん、そうですね、あれ言えるんですけど今だから、はい、多分ね最初に出てくれた時と同じ人なんですよ、同じ、都市ボーイズのファンから俺らへのアンチコメントが来てるんです、同じ人、もう非表示にしちゃったんであれですけど、はい、あ、そうっすか、はい、多分未だに来てるんじゃないですか、もしかしたら来てる、早瀬さんが出るたびにもしかしたら来てる。それがねすげえ面白くて俺らは結構いじるんですけど、はい、あ、そうっすか、都市ボーイズに比べたら、うん、オカルトラジオ、まあ、あなたたちなんて、うん、100円ローソンのコーヒーの出がらしです、うん、いやそれは、まあ、そんなことはないですよ。言われたんで僕らもたまにどうも出がらしラジオですって言ってます、あー、ちょっといじって。すごいなそれ。面白かったよね、面白かった、うん、確かにめちゃくちゃ長文でくれるんですよ、iPhone の画面3個分ぐらい、あ、すごい。熱狂的な人は確かにね、うん、まあ言っててくれてて、まあ、感謝ですけれども、うん、ね、ちょっとわっていう時もありますよね、攻撃的なやつとかもありますから、ね、確かに ね、ありますね、うん、僕飲食店で働いてて結構おからじのリスナーさんが、あ、そうっすよね、お店来てくれて喋ったりするんですけど、うんうん、その時に一番好きな回が林さんの回とか、うん、年老いさんが出てくれてる回っていう人も多くて、未だに、うん、うちのオーナー、まあ、店長が、はい、都市ボーイズの大ファンなんですよ、大ファンなんですよ、でそれでその俺に会いに来たはずじゃないですか、おからじ好きだから、うん、そこのファンと
うちの店長で都市ボーイズの話ばっかしてやがるんですよ。でもあれですよね、岸本派の確か店長ですよね。そう、うん、そうなんですよ、下せないでもいい人でしたね、すごくね。そう、いい人なんですよ、うん、びっくりしました、僕すごくいい人だなと思って。またぜひお店で食べきてください。まあまあ、そう、あの時とねお店が違うんですよ。店長は変わってないですもんね。あの、そうですね、人は変わってないですね。あ、じゃあちょっとね、あれだ、あれですね、料理が変わったんで。あ、でも行きたいです。すごいね、美味しかった、美味しかった、すごい美味しいですよね、うん、あそこね。またちょっとコンセプト違う、うん、そうですね、全然違うんで。今回どうなってるんですか今。今回日本酒メインで、うわ、いいじゃないですか、それに合う、はい、料理みたいな感じで。まあ、全くお酒飲めないんですけれども、つまみはすごい好きなんですよ僕。あ、そうなんですね。そう、日本酒お酒飲めないけれども、いいですよね、居酒屋メニュー大好きで僕。そう、だからすごい行きたいです、うん、すごい麹とかを使った料理になってたり、めっちゃうまいですよ。ぜひぜひいつか、ぜひぜひ、はい、行きましょう。ぜひお願いします。林さんって結構オカルト精通してるじゃないですか。まあ、そんなことないです。まあ、でも広く怖い話とか、はい、結構何言っても返ってくるんですけど、いやいや、唯一あんまり刺さってない返ってこないものっていうのがあって、はい、え、それが、はい、なんと2チャンネルの怖い話。そう、なんですよね、意外ですね。ネットのウェブ怪談と言いましょうか、うん、ネットの怖い話意外と知らないんですよね、恥ずかしながら。いやいやいや、恥ずかしくなんてないですよ。もうパソコンが入ったのが、自分がもう岡山を出るちょっと前なんですよ。でパソコンも父親が買ってくれたんかな、うんうん、それももうあの出る寸前とかなんで、あ、あの噂の都市ボーイズの一番のアンチの、いや、おい、そやそやけどもそやけども気持ちわかるかい、父親ブロックする、ね、いやで俺もうさせんなよブロック。ノブさんに夜中連絡したんやから、あのノブさんのところにも連絡してたから、父親が、ノブさん、あの、うちの父親をブロックしてくださいって言ってノブさんむちゃくちゃ笑ってて、大好きやからそういうの、笑って、わかったわかったって言って、うん、笑ってましたけど、まあまあね、うん、でもその父親もね、うん、パソコン買うてくれたんですけど、それでもなんかやっぱいじり方わからんくて何も触ってなかったんですよね、うんうんうん、でその後になんか書籍やらなんやらで2チャンネルのっていうのがある、ここなんやろうと思ってちょろっと見たぐらいで、だから全く詳しくなくて、未だにあの編集とかはできるんですけど、ネットで検索とかがもうほんと下手で僕、なるほど、ね、ネットで怪談を読むっていう文化に全く触れてないので、有名ならさすがに知ってますけど、細かいのは一切知らなくて、なんか昔都市ボーイズでも、うんうん、あれなんだったっけな、なんかその通常の回じゃなくて、はい、都市ボーイズの部屋だったかなんか、はい、そのネット怪談紹介するコーナーちょろっとやってませんでした。いや全く覚えてなく、それも、あ、まあ、でも岸本さんだったかな、なんか岸本さんは、ね、結構詳しいんですけど、僕も本当全然に等しいぐらい知らないですね。なんかそれこそ流行ってるものとかも、うんうんうん、当時ポケットモンスターすごい流行ってましたけど、ほんまあの複数匹しか言えないですもん。ああ、ポケモンの種類も、ポケモンも分かんない、流行りがあんまりちょっと疎くて、うん、そういうのになんか乗り遅れて、ネットの怪談とかも全然それからやっぱり見られてなくて、有名なやつとかもだから、あの鮫島事件でしたっけ、はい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 、あれもあの映画化するちょい前に知りましたもんね。映画でそんなのがあるんやみたいなと、ほんと全くで僕、ダメなんですよ、知らないあんまり。僕ら結構まあ人の話、人の怖い話をああだこうだ言うチャンネルなんですけど、はい、うんうん、あの2チャンネルの回で結構やってまして。そうですよね、やられてるの。ここでなんかちょっとこれおすすめっすよみたいな、あ、知りたいです、林さんにご紹介して、うんうんうん、なんかこれまあ僕があらすじっていうか、こうこうこういう話なんですよみたいなの言うんで、はい、なんかもしそれに、あ、似たような話知ってますよみたいなのがあれば、あ、知りたいです、ね、そのネットの怪談と実話怪談の融合みたいな、あ、そうですね、面白そう、ね、確かに感じで面白いかなと思って。知りたいです、本当勉強不足で知らないので全然、うん、多分林さんが知ってるとなると、はい、くねくね、あ、くねくね知ってます、知ってます、知ってます、田舎の田舎行っておじいちゃん家に行って、はい、そしたらお兄ちゃんと一緒に出かけるんですけど、田んぼの中になんか白いくねくねしたもんがあると、うん、でお兄ちゃんが双眼鏡でそれ覗いたらおかしくなっちゃったみたいな、うん、それは知ってます、それも知ってますし、あの両面少ないでしたっけ、あれも言っちゃうんですか、あれも知ってますし、はい、あと八尺様あれもそうですか、とかあのあたりは知ってますけど、はい、その有名どこ以外ははっきしあんまりほんと知らないかもしれないですね。俺も昔読んだはずなのに全然知らないですよまあでもそうです、そんなもんですよね、うん、本当に全然無知でわからないかもしれないですね。じゃあ林さんといえば
まあ呪物結構集めてたりするじゃないですか、はい、呪物が出てくる、あ、いや小鳥箱ぐらいは知ってますけど、それ以外はリンフォンご存知ですか。あでもちゃんとは知らないかもしんない。でもあのなんかね、こんなんリンフォン売ってましたわ田舎にって言われて、それでちょっとその人が、書いてくれたものがあって、あこんな話ですよみたいな、今年知りましたリンフォンに関しては。確か違うかな。あでもリンフォン売ってましたっていうのが、ね、それを偽物だと思いますけど、売ってましたっていうのが2件ぐらい来てて、今年になって、それでちょっとちょろっと知ったぐらいで、その前から名前は知ってたけど、どんなものかって詳しくは知らないかもしれないですね。なんかこれはまあざっくり言いますよ、はい、ざっくり言うと、あるカップルの彼女の方がなんかリサイクルショップかなんかでに行くのが趣味で、まあ一緒に行ってたんですけど、うん、その中からなんかね、カゴ、なんていうんですか、セール品みたいな、うんうん、お勤め品みたいなのが入ってるカゴの中から、あこれ って見つけたのがまずリンフォンっていうやつなんですよ、はい、それがなんか蛇みたいな三角形のやつがずっと連なってる、ぐるぐる回して形を変えれるみたいな、おもちゃ分かります、はいはい、パズルみたいなやつですか。そうそうそう、はい、みたいな、そういう感じのやつなんですよ、はい、で形を変えてって、どんどんこれに変化して、これに変化して、これに変化してみたいな、3個ぐらいの動物に変化するんですけど、なんかそれを見つけてお店の人にこれが欲しいって言ったら、お店の人があみたいな反応するんですよ、はい、でなんかみたいな、ちょっと微妙な反応だなと思って、うんうん、でもまあお店の人もごそごそやってな、説明書みたいなの持ってきてくれて、うんうん、でまあ売るんすよ。そしたらその女性の方がもうめちゃくちゃハマっちゃって、うん、どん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 なんかなんていうんですかね、のめり込んでっちゃって、寝れんくなっちゃってみたいな感じで、うんうんうん、まあノイローゼ気味になるんですけど、うん、まあある日霊能者のところに行ったら、何ちゅうもん持ってんだみたいな、これはもう極小の地獄だよみたいな、ほう、うん、こんな持ってると死ぬよみたいなこと言われてみたいな話で、で最後の動物た、タカ、あ、じゃあ魚、魚、うんうん、タカ、クマ、うんうん、だったかな、の順番だったかな、になんか変化してるんですけど、うんうん、そのクマまでできちゃうともうどうなるかわからんよみたいな感じ、へー、その前に手放したみたいなお話なんですけど、なんかどっかでやっぱ聞いたことあるから、多分岸本が話してくれたのかな、うん、でこのリンフォンっていう文字なんですけど、リンフォン、はい、はい、RINFONE なんですけど、はい、これをアナグラムで組み替えると、はい、インフェルノになる、すごそう、うまくできたお話、へ、うんうん、すごいですねっていうお話なんですよ、リンフォン、なんだそれ、へえ、すごい人がいるんですね。うん、なんかでもそのリンフォン見つけた、見つけたっていう、あ、なんかそう、来ました来ました。でもなんか彼か彼女か分からない、その人自身も多分偽物やと思いますって言いながらも、写真だけ送ってきてくれたんですけど、そもそもそれに詳しくないから、なんやこれみたいな感じで、うん、でも偽物なんだったら別にみたいな、しかも遠かったんで、その場所まで来てくれたらその店ご紹介しますって言われて、いやそれはちょっとその偽物ですって言われてるものに、そこまで現地まで行っててもちょっとさすがにあのスケジュールもあれで合わなくて行けなかったんですけど、なんか確かにありましたね。でも骨董品屋さんとかで、うんうん、物を購入して、そういう風に、まあ、地獄まではいかないですけど、ひどい目にあったっていうのって結構やっぱある話で、うんうん、で僕も前も話したのかな、その骨董品屋さんと仲良くなって、骨董品屋さんが言うにはですけど、骨董品屋は2種類いるって言うんですよ、うんうん、何と何ですかって言ったら、その曰くのものって分かってるものを人に売るか、それとも売らずに倉庫で保管するか、どっちかって言われたんですよね、うん、で別にその売っちゃダメとかそういうことを批判してるわけではなく、はっきしその手に入れてというか、自分がその仕入れて、うん、でそのすぐに売ることってないって言うんですよ、すぐに売れるものってないから、だから家の中に置いたりとか倉庫とか店に置いとくんだけれども、その時にその言われた通りに怪異が起きると、その時にうちは、うん、あの親父の代から、それはその人に売らんとずっと倉庫にしまっとけっていう代だから、
だからうちはその、まあ、それ用の倉庫があってたくさんものがあるんだって言われて、そこからいろんなものをいただいたりとかしてるんですよ。へー、そうだからやっぱりその骨董品屋さんではあるあるって言ってましたよ。そしたら青梅の、骨董品屋さんでしたけど、その人曰くその青梅の、何箇所か何店かか何店舗かはそのやっぱり曰くのものがあって、それは世に出さずに店にも出さずにずっと倉庫蔵の中で、まあ、封印っていうのか分かんないけれども世に出さないようにしてるって言ってましたね。実際会議起きるって言ってましたよ。かなりだからそれを売りに出してるところもあるから、ちゃんとその目利きっていうのができないんで、本当にこれうわすごいちゃんと価値あるものじゃないって思ってて安かったらちょっと気をつけてくださいって、早く手放したいと思ってるんでって、そういう値段設定も気をつけて買わないとやっぱり一体目に合いますよって言ってました。それはもう価値が知らないで安く出してんのか、それとも手放したい理由があるのかみたいな、分かんないんで、この金額でもいいから自分のところに置いときたいぞっていう。そうですそうです、もうおかしい場合絶対あるからって言ってました。それも多くあるって言ってました。売らずに取っといたらそこでずっと置く、ね、続けるわけですもんね。そうですそうです、そういうのが林さんのところや田中さんのところに行くってだと思いますよ。田中さんも結構骨董品屋さんがいただいたりしてるんで、はい、そうだと思いますね。すごいな。なんか世の中のどっかには本物のリンフォンもある可能性がある、ね、そうあってほしいですよね。手に入れたいですよね。クマまでパズル組み立てたいですよ ね、うん、どうなのかっていう。なかなかでも面白そうな話もあるわ。面白いっすね。あるはやっぱりそのアナグラムになってるっていうのはすごい面白い。なんていうんですかね、レジェンドたる面白さみたいなのが。レジェンドっていうんですね、それが。わかんないですけど、あの有名どころ、その八尺様とかも。確かに僕は聞いたことあるぐらいですからね。確かに。すごい面白いですね、その話。うん、確かに。面白い。じゃあ、ね、人コアとかも結構ありますもんね。あ、そう。うん、そうね、じゃあ、人コア行きましょうか。あ、何でも全然ない。全然何でも何でも。まあ、ちょっと人コアプラス、ちょっとオカルトっていう感じですけど、はい、あの、地下の丸穴っていう。じゃそれお話なんですけど、これね東京のお話なんですけど、はい、まあちょっと反社の人っぽい人たちと関わってて、はい、そのなんていうんですか、そこからちょっとお仕事をもらってた人の、うんうん、で俺はこれを書き込んだら、違うわ、地下の丸穴じゃない、地下の井戸だ、地下の井戸、はい、ほうほう、その地下の丸穴っていう話もあるんで、これちょっと後に出します、ね、あ、はい、はい、そこ、あの、なんていうんですか、キャバクラに例えば花届けに、はい、三日締め料の代わりに花をもらったら代わりに花を置いてくるみたいなのとかあるじゃないですか、そういうのをやってた、その配達をやってた人が、なんかね運転手とかもやってて、で、ある日、これを運んでほしいって言って、そしたらその頼んできた、まあ、反社の人、もう後ろからくっついてくるんですよ、で、え、なんだと思いながら、まあ指示を出されるんですね、こうやって行けっつって、はい、そしたらその首都高のなんか路側帯っていうかになんか止まれって言われるんですよ。なんだそれ。でそしたらなんか扉があるんですって、でその扉をその人たちが開けて、でどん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 奥入ってって、で何個かそのフェンスの扉みたいなのがあって、まあ開けてくるんですよ、鍵持ってて、はい、でその人たちは大きい袋を抱えてるんですよ、2人で、でそこにどんどん奥が入ってくるんですけど、そしたらね、なんか旧帝国陸軍、なんじゃそれ、なんか炭鉱みたいな、炭鉱じゃないけどなんかまあその隧道みたいな感じで、があるんだ、そういうのがあって、はい、でそこどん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 入ってって、でそしてまあ奥行ったらなんかねまた扉があって、そこにまた旧帝国陸軍南郷井戸みたいな、120南郷井戸だったかな、まあでもその旧帝国陸軍が使用を確保していたの、で何番目の井戸みたいなのがあって、で、まあ、その部屋入っていくとマンホールみたいなのがあるんですって、でそれ開けてその袋もう明らかに人なんすって、この抱えてるのが、でそれを入れて、でそしたらそのマンホールの中ちょっと覗いたら、なんかね白いツルツルのなんか人間みたいなのがダーって群がって、でそのまま蓋閉じて、あれは何だったんだろうみたいな、で俺はこれを機にこの仕事を辞めて今逃げてるから、これを書くと当時の人は分かってしまうかもしれないから、俺はまた逃げるみたいな感じで関係者がそう終わるっていう感じなんですけど、すごい
それはまあ、それに近くはないけれども近い話があって、うん、そのまあ言っていいのか分かんないけど、それもまあそのちょっと悪い人らがおって、うん、でその人らがそれこそ同じようにその過去ですよ、今じゃなく過去、うん、その遺体を放ってたところがあるんですよ、うん、でそこに僕は花屋さんから聞いた、ある花屋さんから聞いた、場所言えないですけど、ある花屋さん、初めて話すんちゃうかな、あの花屋さんがおって、でその花屋さんがそのなんとかっていうね隠語があるんですよ、ちょっと忘れちゃったんですけど、うん、なんとかっていうなんか番号かなんとかっていう隠語があって、その日があるんですって、年に1回、うん、その時はその決まった花を、そこの放ってた遺体を放ってたその、まあ、過去ですけど放ってた穴があって、そこにあの花を放りに行くんですよ、うん、そこに、であの亡くなってる人が過去いてそこに放られて、亡くなってから放られたのか放られたから亡くなったか分かんないけれども、うんうんうん、放ってた穴があって、そこにあの花を放りに行くんですよ、その日に。っていうのがなんかそのなんでその日かは分かんないですけど、その花屋なんても何も知らないですから、依頼されてる日に行ってるんで、まあまあそうですね、ただなんか一番最初にそれを受けた、まあ、古い花屋なんですけど、そのそれこそ歌舞伎とかに花作って持ってったりとかする過去もあった、うん、今は分かんないですけど過去もあったぐらい、まあ、大きな花屋なんですけど、なぜそこにそう来たか分かんない最初の人が言うには、なんか怪異が起きちゃってある時に、うん、でその時にその心霊でなんかその幽霊が言うには、どこどこのどこどこの人間だって言うけれど、ああそれはあの花に放った人やなってなって、その怪異が怖いからその花を放るようになったと、そこに供養じゃなくて、そういう意味を込めて、そうです、あの怖いからっていうのもあって、まあ、ご供養もあるんですけど、そしたらその怪異がなくなったから、年に1回その決まったある日にその穴に放りに行くっていう花屋がいるっていうのは聞きましたね。それがすごい怖くて、その人は別に辞めてもないし続けてるし、その何も知らない後輩に生かしてるから自分は別に何もないんですけど、まあ怖いんですと。その人は別に誰に見られるとかでもなく、あと普通の草むらの井戸みたいなところなんですよ、それは。へえ。そう、しかも放ってたのももう本当にもうかなり前なんで、うんうんうん、そう、普通にその放られてる人が普通に生きてても生きてないぐらいの、あ、はいはいはい、そのぐらい前の話なんで、あれですけど、結構前ですね。そうだから未だにでも怖いから放ってるって言ってましたね、あの花をね、うん、人は放ってないですよそこには。もう、うん、すげえ、その付随した話が出てくるのすごいですね、やっぱり、うん、これね、実はうちのチャンネルでこれやったところ、あら、同じような話聞きました。あのね、そのそういうバイトをやってましたみたいな、え、その、うん、なんて言ったらいいのかな、反社じゃなくて、うん、もう政府の方で、でこの指紋認証で動く車みたいな、うんうん、その自分の指紋を登録して動かせる、やっとエンジンがつくみたいな車で、どこ行ってるのかも分かんないですけど、なんかそういう地下の、うん、いるんだ、そのトンネルから一般では入れないようなところに入ってってみたいな、行ってましたみたいな人から連絡が来ましたね。全然俺よりすごいじゃないかい。いやいやいや、してるコメントの方が、いやいや、それが本当かどうか分かんないですよ。あ、まあまあまあ、うん、でも、うん、まあまあそうですけど、うん、すごいですねそれも ね、そんなことなんかねあるんですね。だからまあこの話もあるかと思いますみたいな、うん、へえ、じゃあもしかしたらあれですね、本当にある話をちょっと変えて投稿されてたりとかしてるのかもしれないですね、うん、うん、すごいですね、あるかなと思いますね。この話初めて聞いた時もそんな場所に運転手連れてくかよって思ってたんですけど、うんうん、これ実際自分も手伝ってる側をあえて自分の罪を減らすためにこうやって書き込んでるとかって思うと、なんか2ちゃんでこれあらだなって思う部分もなんか裏があってより怖くなるみたいな、うんうん、確かに確かに、ところもありそうだなっていうふうに思う、うんうん、あの拉致被害者にご飯を運んでる仕事をしてましたっていう人がいて、船に乗せられる前ので、自分ももうあるちょっとこれもさっきの話と一緒で、どこ隠したいかとあれですけど、まあ、あのある、うん、自分の家族を、あ、そう、あの相手に、うん、拉致というかされてて、
でちょっと自分としてはその家族が大事やからどうしてもその仕事を受けなきゃいけなかったって言って、うん、なんかご飯を配膳するという仕事を実はちょっと地下でやってましたっていう人と会ったりとかしましたけど、でもどこまで本当か分かんないんですけど、彼自身はでも結構割とマジみたいな感じで、しかもそれがかなりのその都心やったんで驚いちゃって、ああそうなんだ、田舎とかじゃなく都心やったんで、なんかそれでちょっとうわっとゾクッとしましたね。へえ、あるんだなと思って、そういうことが。だって僕らのと父親世代の人たちとかは普通に拉致って例えば怖い先輩みたいなの中でも全然普通にあったって言ってましたもんね。あ、そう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 、いますよね。もう恐ろしいっすわ。だから恐ろしい、なんかね、いろいろありますよ。じゃあ次の話なんですけど、はい、林さんって、はい、家タダでもらえたら嬉しくないですか？家タダでもらえたらそれは嬉しいですよ、うんうん、どの家かによりますけども嬉しいですね、うん、それね。神戸市北区の一軒家いらないかっていう。神戸市北区のやっぱそ、有名な、欲しい欲しい欲しいです、ね、まあこれ欲しいですってなりますよね。欲しいです、欲しいです、欲しいですってなった人いたんすよ、うん、はい、いっぱい、うん、ただ3つ条件があります。ほう。必ず受け取ること。どういうことですか、必ず受け取る？その家を、家を、家を、はいはい、はい、3日以上家を開けないこと。え、死ぬまで住んでくれること。この3点を守れる方なら土地ごと渡します。怖い関白宣言みたいな本当ですね、お前を嫁にもらう前にみたいな。いやそれ全然聞いたことない、はい、これね、ちょっと短い話なんで全部読んじゃいます。全然知らないです。それ家は20年前にリフォームされてるけど、はい、祖父母から頼まれてて、裏庭の林に井戸があるんだが、その井戸は一応うちの祖父母のものだから触らないでほしいと、うん、で一応柵がありますと。でとにかく死ぬまで住めて、旅行とかしない人ならすぐにでも渡せるから、本当に条件を満たせる人だけ名乗り出てもらえれば助かります、うん、場所はあまり書くとバレるので、谷上かな、谷上かな、わかんないですけど、ちょっと谷上から奥まったところです、うんうん、あと当然ただですが、地元のつながりが面倒なので、こちらの今後の連絡先は伏せたままになりますが、ただということですみません。駐車場はありませんが、庭が広い空き地なのでそこへどうぞとっていう書き込みが、はい、あって、うーん、でなんだなんだと、うんうん、なんでそんな条件なんだみたいな、確かにね、うん、っていうのが、まあ、数十人の間でいろいろレッスンされて、うんうんうん、で一言答えたのが、事件とかそういうのはないですと、うん、デメリットというか、うん、山から夜に何か来るんですよ。もう怖いです、切ないです、自分はもう見たくないですね。切ない、切ない、って言って書き込みがなくなりますと。何それ何それってなりますよ。なんか怖いは分かるんですよ、山から降りてきたら。切ないってって、それこそさっきおっしゃられた谷上か谷上か、ちょっと僕も無知でわからないですけど、うんうんうん、なんかそこの土地と関係してそうですね。ね、うん、でなんかまあこのスレ、まあ、2チャンネルなんで、うん、し行ってこの家探すぞみたいな、うん、すごい、うん、そこまで出てきてやってあるんですけど、特定まだできてないっていう。いまだ、じゃあそのただで差し上げますよっていう、こういう家がありますよと紹介なだけで、うん、誰も手に入れてはないんですか？ないっていう。一応譲ってもらったって言ってる人もいるっすけど、あ、まあ本当かどうかっていう。3日空けちゃうとダメっていうのもちょっと気になりますし、ね、山から降りてくるのは何かっていうのも気になりますし、なんか切ないっていうのとか、その井戸を見ちゃ触っちゃダメとかって、なんかその書き込んだ人の肉親が井戸に落ちて死んでるとか、もうなんか想像できるじゃないですか。確かに切ない、うん、それが夜になると来るから怖いし切ないみたいな。確かにね。なんかこの間同じようじゃないですけど、山で怪異に遭遇したっていう人の話を聞いたんですよ、うん、それっていうのが、こんな別にすごい有名な事件じゃないんですけど、ある男の子がある男の子を傷つけちゃったんですよね、はい、簡単に言うとですけど、はい、傷つけちゃって、でその時にその男の子っていう傷つけた側っていうのはあんまり何も覚えてないんですよ、うん、だけれども周りの人からしたら、いやこいつ、あることをきっかけに人が変わったっていうんですよ。そのあることがきっかけっていうのが、山のある防空壕に入ったんだよって言って、
その防空壕で夜中に入っていって、で明かりを照らしながら出たら、なんかあの自分らの持ってる懐中電灯の明かりとは違う明かりがあったと。なんやこれと思って怖くなって4人で行ってて2人逃げ出したのかな。で2人だけが残っちゃってたんですよ。でもその2人助けなあかんなと思って中入っていったら、1人はおったんですけど1人いなくなってたんですよ、うん、どっか行った、帰ってもうたって言って、あいつ1人で帰ってなんやねんって言って、その1人で帰ったやつがあのもう一人の残ってたやつを刺したんですよ。わけわかんなくって、であの時に何を見たのかわからないみたいなのがある、でも顔がむちゃくちゃその光にあったって話があったりとか、気味が悪いっていうのがあって、この間そこ行ってきましたよ。あ、行ってきたんですか。うん、行きました。田舎の山奥ですけど行ってきて、うん、行ってきました。でもあの中には入れなくなってたんで入らなかったですけど、その辺りはぐるぐる回って地元の人といろいろあの話聞いてきましたね。うん、すげえ。てか林さんから怖い話を引き出したかったら、こっちからまず提供してあの似とる話っていうかしてもらった方がいい。うん、あれちょっとでも怖かったです、あの山、うん、入っちゃいけないところが多すぎて。あ、そうなんだ。そう、もうここを通って行きなさいっていうのがあるんですよ。へえ。なんか山でこんなあの歩く道きちっとみたいな、しかも大きい山じゃないんで、あの歩ききれるんですよ、端から端まで、うんうん、だから迷うこともないんですよね、うんうん、だって端から端まで歩いてったら道にたどり着くんだから、うんうん、なのにこんなにぐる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 歩かされる道ってこれ何なのっていうちょっと変わったとこでしたね。まるでなんかどこかを回避させるような道筋で。でもなんかそれで言うと、はい、そのエジプトとかピラミッドとか、あ、そうですね、確かに中も、うんうん、その儀式のまあ、トラップとかもそうですけど、その人が死ぬようにトラップ仕掛けてあったりとかで、うん、それが魔法陣になるみたいな、うん、へえ、魔法陣とかあるみたいで、そう、どっかの日本の大学が結構頑張ったおかげで、ドローンかなんかでその、ピラミッド自体を X 線がなんか通すみたいな話ありましたよね。通したら完全に人間はそこにたどり着けないようになってるんで、それはあの崩れたりとかしてて崩落したりとか、うん、そこを無理やり通っちゃうとちょっとあのピラミッド自体傷つけちゃうかもしれないからいけないんですけど、奥に完全に人が作ったようなあの大きな空間が見つかったんですよ、ね、でそこ絶対に儀式とかなんかで使われてるんですけど、今まだ行けずにいるみたいな、うん、今なんかちっちゃいトラックみたいなのはわし、トラックじゃねえや、なんかあのミニカーみたいなハワイ、そこにカメラつけて、それでその瓦礫になってるんで、そこをなんかキュキュキュッと回避してて穴入っていって、その何が行われてるか分かんない空間にたどり着けるかどうかみたいな、もうその映像を撮ろうっていう、まあ、僕は見たんで、その後どうなってるかちょっと分かんないですけど、なんかあれもすごい夢があるなと思いますね。あれっすよね、有名なそれ発見したあの有名な吉村作次さんですか、教授でしたっけ、はい、が発見したんですよね。あ、そうなんですか。チームが、あ、いや知らなかった、そこまで。確かあの人も一回仕事でご一緒しましたけど、やっぱ面白い人でしたね。テレビの面白そうしましたけど、なんかあの人の、うん、あの人の功績もすごいですけど、うん、あの人がどうやってお金を作ってるかっていうところ、やっぱすごかったですね。あ、まあ確かにだって今日、うん、ね、すごいお金かかるんで、チームめっちゃ金かかるって言いますもんね。であの住まなきゃいけないし、そこで、うん、やっぱりすごかった、お金作ったと言えないような、なんか非人道的ではあるんですけど、うんうんうん、でもピラミッドを調べるためにはそうでもしなきゃいけないんだよ、うん、誰にどう言われると知らねえよみたいな感じの人で、結構男っぽい強い人で、洞窟、洞窟してる？いや違う、だから、法に違反してるとかじゃないですけど、人的にそれどうなんみたいなやつ、なるほど ね、 でもそういうことやってる人じゃないとたどり着けない、そう、ね、そう言ってました、境地みたいなのが、そう、何かをだから捨てないと何かは手に入らないからみたいな話をされていて、まあそれは別に放送されてるわけじゃないですけど、裏で熱く語られてて、確かにそうやなと思いながら僕も聞きましたね。俺もあの最近エジプト考古学者の川江さんっていうそのチャンネルめっちゃ見るんで、すごい面白いですね。めちゃくちゃ面白い、本当に。すごいわかります。俺もあの人が紹介してる論文、あの人のその師匠みたいな、うん、論文見に行きました、ね。あ、すごいそれ。もう面白い、わかります。めっちゃ面白かったわ。すごい、喋りも面白いし、内容も面白いし、刺さっちゃって僕も見てます。あの仁徳天皇のところとかも面白かったですよね。はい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 、すごい面白いの人。そのエジプトだけじゃないっていう。木村さんが最初言ってた。あ、そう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 。あのチャンネル。面白いですね、うん、確かにすごく面白い、うん、じゃあこの話はさすがに類似してる話ないでしょうみたいな話、地下の丸穴、さっき言ってた地下の丸、はい、
まあ、ある、小学生だったっけ中学生だったっけな、ちょっとまあどっちか学生さん、学生が肝試し行こうぜって言うんですけど、はい、その肝試し場所っていうのが近くにカルト教団の施設が建ったっていう、きっちとこなんですよ、うんうん、で、まあ、その反対運動とかも起こったんですけど、うん、要はそこの、うん、周辺施設はそのカルト教団が利用してくれるから、うんうん、そういう人たちは来てほしいんですよね、うんうん、でなんかそのお金を握らしたかなんかで立っちゃったんですよ、うん、ドーンって大きいのが。でそこに夜忍び込もうぜと、よう行くぜ、うんうん、で行ったんすよ。でまあ何もないねみたいな感じで、はい、結局夜、あ、よかった、何もないねってじゃあトイレだけ行って、帰ろうぜと、うんうん、でトイレ行くんすけど、そしたら足音が聞こえてくるんすよ、うん、でうわやばと思って、でまあトイレ台をしてたんすけど、その外で見張ってた子たちがやばいやばいっつって誰か来たって言って中入ってくるんですけど、もうね追い詰められるんですよ、どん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 、でまあ小便器あって個室あってっていう感じで、この個室に隠れるしかないじゃないですか、うん、でバーンって個室開けたら地下の階段になってるんですよ。うわ怖っ、はってなって、はい、でももう来ちゃうから行くしかないんですよ、うんうん、だからもうダーって行くんですけど、そしたらまあ部屋になってて、うん、その部屋に、うん、部屋の大きさぐらいの輪っかがあるんですね。なんじゃそれ、はい、うんうん、で輪っかがあって、うわなんだこれと思うんですけど、でももう来てんすよ競争が、うんうん、んでもうこの輪っかに入るしかないと思ってたら、もう競争がね顔を出すんですけど、その顔がもうしわくちゃのすごいニヤニヤした、うもう老婆か男か女かも分かんないんですけど、老人なんですよ。でうわーと思ってもうバーってその輪っかに飛び込むんですけど、そうすると 病院で目が覚めるんですけど、うん、でお母さん まず看護師さんが気づいて目が覚めたの、うん、でまあお母さんとか来るんですけど、知らない人なんですよ、うん、どういうこと、お母さんもで、はい、妹もいるんですけど、じゃそれ妹も来るんですけど妹も知らない人なんですよ。はってなるんですよ自分も、うん、で病院の先生も来て、そうするとあまあまあ あんな事故があったんで一時的に記憶喪失なのかもしれませんねって言われるんですけど、でなんかいろいろ説明されるんですよ、こここういうことがあってって、うん、どうやら自分は事故を起こして、まあ、入院したらしいみたいな感じなんですよ。でもそんなの一切ないんですよ、うん、はってなって、でトイレ行くって言ってトイレ行って鏡見たら自分の顔じゃないんですね。その今までその宗教施設に行くとか、はい、の自分の顔じゃないんですよ、うん、えなんだこれってなって、でもまあそこでそう過ごすしかないもう、うん、うん、確かにね。たらある日手紙が来るんですよ、うん、そしたらその時のことが書いてあるんですね、そのあー忍び込んでどうこうみたいな、そう、はいはい、一緒に行ったメンバーだよみたいな感じで、でだんだんその頃の記憶ももうなくなってきてるだろうみたいな、どういうこと会いませんかみたいな感じで、要はその輪っかをくぐったら異世界に行ったっていう話なんですけど、はい、異世界がこっち側なんですよ自分。どういうことですか、俺ら側、僕らの世界、世界マトリックス的なことですか違うんかい。あでもまあまあ そういうことそういうことっす、あとかいあでも、そういうことですか、この林さんとか俺とかケスケとか住んでる世界を異世界って呼んでる、であっちへ行くとその輪っかを通って行った世界が本当の世界やった、輪っかを通った世界がこっち側なんですよ。自分が元いたところは輪っかをくぐる前、前むずいな、宗教施設が建ってたのは、はい、僕らから見ると異世界、異世界、異世界なんですけど、その投稿してる人はその異世界から来たから、来たからこっちが異世界なんですよ。ああそういうことですね、そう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 、はいはいはい、やっと分かりました。でその自分たちが住んでた世界とはちょっと名前が違うみたいな、うん、神奈川とかもとか東京とかもちょっと名前が違うみたいな、うんうんうんね、感じの設定っていうか分かんないですけど、異世界から通常の世界に来ちゃったっていう人の話っていう話で、まあ僕がこの投稿主は、うんうん、その手紙くれたやつに会おうと思うって言ってところで終わるっていう、へえ、うん、面白、そこがね出会うみたいなのちょっとね、ね、どうなったのかとかね、
2チャンネル面白いな、おい。いや、おもろいですよ。面白いっすね、うん、なんだその話、ワクワクしますけど、うん、なんか異世界系みたいな、ま、そのなんか丸の中に入ったからどうこうとかじゃないですけど、うん、完全にあれ異世界から来たか異世界行ったのかって話ありますよ。へえ、何それ。へー、聞きたい。 それこそその、これも大阪のある話なんですけど、ある親子がいて、ね、仲いいんですよね。お母さんと息子さんですごい仲良くって、で階段が好きやからって言って階段よう見てたんですよ。で見てたら、村上ロックさんだったかなのなんかの回を見てたら、急になんか頭痛なって、あれと思ったら変な記憶を思い出すんですよ、ぐーっと。え、どうしたんですか。いや、すいません、あのガラスに反射したものが動いたから、はい、なんかおる、なんかおると思ったら可愛いじゃんそうで、なんか思い出して記憶をどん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 、それっていうのが、うん、学生時代なんですよね。学生時代に自分が、まあお母さんがですけれども、学生時代で、で、自分っていうのはやんちゃでいろいろなんか喧嘩やらなんやらしてたらしいんですけど、でそんなやんちゃな自分がおった時に、そのどう転校生が来るんですよね。その人が自分とは真逆で、ほんましとやかで、すごい綺麗なお人形さんみたいな人やったって言うんですよ。でその人と仲良くなって、家にも行かしてもらったらしいんですよね。で家に行かしてもらったら、その家っていうのがなんかその自分の時代にはちょっとありえないぐらいのデザインハウスっていうんですか、すごい綺麗ななんかデザイナーがなんか設計したみたいな綺麗な家で、車を見たことないぐらい都会の車なんですよ。すごいなここって、なんか入らしてもうて、でお菓子出してくれるんですよ、綺麗なお母さんが。でも見たことないぐらい綺麗なお菓子で、私がなんかあの駄菓子屋で買うやつとは全然違うこれみたいな、綺麗やなーって言って、でテレビではテレビ薄型なんですよ、うん、あれなんかブラウン感やから、その時代って薄いのなんて出てるんかみたいな、いや都会はすごいなと思ってたんですよ、うん、で、まあ、弟さんも来るんですけど、その綺麗な、転校生の弟さんもなんか綺麗な子で、いやもう美男美女の親子ですごいなと思ったら、そこにお父さんが来るんですけど、お父さんがなんかね科学者みたいな白衣みたいなの着てるんですよ。なんか研究してるみたいで、いやお前なんかすごい家やなと思いながら帰るんですよね。で何回か何回か遊びに行ってるんですけど、でその家っていうのがそもそも場所も変わってて、こっちだよ家って言われるところがあんま行くなよって言われてた、なんかあのすごい山道なんですよね、うんうん、そんな先にそんな綺麗な家があるから不思議やなと思いながら何度も通ってた。で小学校から中学校に上がって、で中学校上がったから、あの子も来てるかしらと思って、同じ地区なんでいろいろ探してみるんですけど、どこにもいないんです、その同級生が、うん、いやおらんなと思ってて、その時にいろいろ遊んでた同級生に聞くんですよ。すみません、ごめんごめんと、あの子ってどこなのかな、どこ行ったの分かる、どこのクラスって言っても、そんな子知らないんだけどって言うんですよ、うん、ちょっと待ってよって、あの子やんあの子って言っても、いや知らない知らないって言うんですよね。誰に聞いても知らないって言うんですよ。分かんない、聞いたことない、そんな子会ったことないなって言って、いや気持ち悪いなと思って、じゃあ家行ったらええんやと思って、あの家に行くんですよ。でその、まあ、ちょっと山道でもってあんま通っちゃダメだよっていう険しいところを渡っていく、で通った先に家はあるんですけど、あの最近まで人が住んでたっていうわけじゃなくって、もうボロボロの廃墟なんですよ。え、あの子どこ行ったのっていう記憶があったんですよ。不思議な子やったなっていう。でもそれをロックさんのある階段を聞くまで全部忘れてて、急に思い出して息子にそれこそ昨日一昨日体験したみたいにわーって全部喋って、怖くなったんで聞いてくれませんかって連絡が来て、大阪まで聞きに行きましたね。あれももしかしたらそれ言うように異世界から来てた子で帰ったのか分かんないですけど、白衣を何にせよ着てて、何かの研究職ついてたらしいんですけど、分かんないですって。で薄型のテレビもそうやし、なんかあの駄菓子屋しかないような時にあんな綺麗なお菓子を出してくるのもおかしいし、今で言うマカロンみたいな、あそうそうそう、あの車も変だし、なんか全部未来のものなんですよね今思うとみたいな話をされてて、なんかそれはすごく面白くって、異世界のやつかもしれないですねっていう、確かそんな話でしたけど、面白かったですね。あれはすごく、すげえすげえ、うん、なんか僕の友達が大学時代に仲間うち何人かで、はい、なんか旅行行ったんですって、はい、でそれも1台じゃなくて車何台かで行ってて、はい、で僕の友達は帰り1人で帰ってくみたいな状態、うん、なんかみんなより先帰ってくんですよ。で車運転してたら疲れてて、高速道路も眠くなってうとうとして、うん、危ない、
でバーンって気づいたらなんかさっきまで車いたはずなんだけどもう1台もいないんですって車、はい、でああよかった危なって寝てたみたいな感じになって家に帰るんですよ。で次の日学校終わって学校行ったらそのみんながいるんですけどみんなが全員ちょっとずつ違うんですって。へえ、何それ。とね、服装がこんな服着なかったのになんか派手なファッションになってる。あ、趣味が変わってるというか。そう、でもこのたった1日2日でこんな風になるわけない。確かに確かに。でなんかその思い出の話とかもするんですけどちょっとずれてるんですって。自分のその旅の思い出とこいつらが話してる旅の思い出、うん、今までの大学での思い出、あとキャラとかもちょっとずつずれてるんですって。あの日多分俺居眠り運転で事故って死んで今の世界に飛んできたみたいな、うん、ちょっと平行世界の、まあ A から B に来たみたいなね、うん、そうそうそう、うん、それが別にその人が本当のこと言ったかどうかも分かんないし、はい、気がするんだよあれとか言って。じゃあその人は今その自分としてはパラレルワールドの B の世界で生きてるってこと、うんうん、そうそうそう。でも俺たちはそれが A だと思ってるというか、それじゃあぴったしの話ですね。ぴったしの話でもなんかそれがなんかゲートをくぐったとかでもないし、そうか、でも寝てる時にねくぐったのかもしれない、うん、かもしれない。いやまあ本当に参りました。いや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 、ね、林さんを倒そうぜの回じゃないですよそういう回じゃないです。ベストの話でしたね。確かにそれ怖いっすよね。めっちゃ本人からすると全部変わってるってないもんな、そんなの。いや俺も全然ない、うん、林さん次の話いくんですけど、はい、岡山じゃないですか。林さん岡山です。岡山の伝説のそれ知ってます？2ちゃんでレジェンドになってる。わかんないっす。まあなんすかそれ。通称ふたすれって呼ばれてる。ふたすれ、はい、ふた、あのふた、鍋のふたとか。ああ鍋のふたの、えふたすれって言われてる。全然わかんない、そんなちっちゃい話が、ね、本当に危ないところを見つけてしまったっていうすれなんですけど。いやわかんないな。岡山の話なんですよ、はい、岡山の倉敷かな、多分倉敷なんですね、うん、倉敷なんか、いやよう行ってましたよ。卒業してから、あこっち来てからですけどね、観光で行きましたよ、うんうん、まあその倉敷にあるあるラブホテルの近くに、はあ、なんかちょっと心霊スポットっていうか肝試ししようぜみたいな感じで何人かで行くと、うんうん、なんかフェンスかなんかがあって、その奥になんかね、その奥を歩いてくと空き地みたいな感じなんですけど、うん、歩いてくとマンホールがあるんですよ。おでそこは1本の街灯が立ってて、そこが照らされてると、うんうん、でそのマンホール開けてなんか階段があるんですよ、うん、でそこを進んでくんですけど、何かね変なものを見てうわーってなるんですけど、うんうん、1人が来ないんですね、うん、で助けに行くっつって5人か4人かで行ってるんですけど、1人しか結局残って帰ってこれなかったっていうのを、書き込みから始まるんですよ、はい、このスレが。でその岡山民っていうかたちと、うんうん、地元民と、そのスレ住人とでこの蓋を探そうぜと、まあ、面白い、探そうぜってなって、でおっしゃ俺とつとつしてくるって言って探してくる、その蓋をマンホールを。場所は大体ね、だって倉敷でラブホテルの近くって分かってるからね、いくつか住めば、そうもうね、特定はされてるんですよ、そうですよね、ここだろうっていう、うん、すごで写真も出ました。えで蓋のその写真も出ました。すごい。ただそのこれはまあある事情で言えないぞとか、実際本当は行ってないけど行ったぞとか言う人とか、いろいろな人間模様があって、あ、面白い。もうねめちゃくちゃ長いんですけど、はい、っていうスレが、伝説的なスレが。実際その場所は見つけたんですか、特定して。これ写真を撮ってるんですよ。でもねこれね、まあ要は写真を出した人がこの写真ですっていう、この蓋マンホールありましたって出したところは見つかったんですよ。おいすご。でもそれはそこじゃない、全然違う場所の写真だったんですよ。じゃあ違うところの蓋かマンホールを取って、ここがそこですよって。ああそういうことか。で嘘ついてたっていう。あ、じゃあそのなん、にぎやかす人らもすごい頭使うんですね。いるし、あ、そんな、いろんなもんその人間模様が渦巻いてるんですけど、確かに結局最初に書き込みした人の蓋はまだ見つかってないっていう。思いつかないもんな、どっかのところの写真撮ってここですって言われたらそこやって思ってまうもんな。そのね、やっぱ騙す方もうまいんですね。そうなんですよ。頭いいし。でしかもその最初に書き込みした人 もう一切現れないんですよ。え、それから、うん、あとはそれを聞いてる、見てる人たちがみんなで
こう書き込んでって作り上げていくみたいな、ひなさんっていう人が書き込むんですけど、ちなみにあのその倉敷では有名なラブホテルで名前 も出てるんで言っちゃいますけど、はい、ドレミインっていうドレミインっていうラブホらしくて、はい、めちゃくちゃ、まあ今ちょっとねなんか道路が舗装されて結構行きやすくなったっていう話は聞きましたね、うんうん、なんか俺岡山のバイクチャンネル見てるんですけど、へはい、あのアンチビックスクっていうチャンネル見てるんですけど、はい、それで行って行ったんですか？それ岡山の人でそこ通ってましたね、じゃあ、場所も分かってないと行ってみてんじゃないですか、これ 誰かがね、ねだでまあまあそれでめちゃくちゃ行ってるっていう、あ行ってんすねみんな、うん、もう全然ちょっと見つけられてないっていう、まだその蓋というのがで、その嘘ついてる組と、うーん、はい、あ途中でそう、はい、正しそうとする組、本当の場所を発見したい組との、うんうん、その情報操作とか、なんか情報を持ってる実は裏でここは繋がってるとか、うん、なんかいろいろあるんですけど、がもう何すれも続いてめちゃめちゃ伝説になってますって、すごい面白いっすね、それも奇妙な蓋の話そうなんすよ、その下に階段が続いてる、階段が続いてて、まあさっきの言ってたあの旧帝国陸軍のみたいな、はい、あんな、あ、そうかそうか、あんな感じの言ったら、でも岡山ってちょいとなんかそのそのすれっていうんですかね、うん、それと関係してんのか、その要は自分たちが歩いてるところの下地下って結構、うん、えっていうような話があって、うん、それこそ有名な話で言うと姫坂かなち穴っていうのが一番多分岡山だとあの地底湖の話ですね、うんうんうん、かなり有名で、その冒険か探検かの大学のなんかグループがあって、うんうんうん、サークルがあって、でそれでもって何人かでそのまあ姫坂かなち穴っていう地底湖があるところ、行くんですけど、その一人だけが落ちちゃってそれ以外帰ってきて、なんであの子あんなとこ落ちたんやみたいなね、うん、話が残ったりしますし、ね、あとそれも全然そう関係ない話ですけど、うん、あの雪の日にその岡山のある地区っていうのはあのちゃんと車運転しないと速攻に落ちるんですよ、そこっていうのはあの溝ですよね、うん、横の溝があってそこがもうかなり深くって車落ちるぐらい深いし、広いんですよ、でそのガードレールとかもないんで、うん、雪で埋まっちゃってるか分かんないんですよ、うん、そこによう車何台も突っ込んでて、うん、もう車ごと落ちるんですよ、うん、ほとんどそんぐらい深くって、うん、そう、何なんであそこに柵、うん、今は柵あるのかな、でも当時は柵なくって結構落ちた人がおるでって周りでも言われてて、うん、なんでそんなとこ作ってるか分かんないですし、うん、あと何だったかな、あそこだ、ちょっとど忘れしちゃいましたけど、岡山のある神社があって、有名なとこの神社が なんで出てこないか分かんないですけど、そこにあの鳴釜神事っていう神事があるんですよね、うん、それっていうのがあの釜で火を焚くんですよ、うん、釜で火を焚いたらその鬼の首を過去取った人がいて、でその鬼の首を地下に埋めてるんですよ、うん、その地下に埋めてて、その上で釜に火を焚くとその鬼が熱がって叫ぶっていうんですよね、だからそれも僕も学生時代に行って鳴釜神事と見させてもらって、確かに火焚いたらうおーみたいな声が聞こえるみたいな、それがなぜだかわからないっていうなんか神事があったりしてるんで、結構岡山で地下っていうと結構面白かったりしてて、桃太郎も地下説ありますしね、そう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 、桃太郎も地下説があって、岡山の桃太郎だと皆さんが知ってるのは岡山の岡山というか桃太郎の話ですけど、うん、沖縄の桃太郎って地下の話なんですよね、そう、まあ、全部が全部そうじゃないですけど、うん、その桃太郎が、ね、伝わってるところですけど、僕もちょっとグローバルなんであれですけど、その桃太郎の町があって、そこを鬼に全部殺されちゃうんですよ、一、うん、人だけ残されて、でその残されたやつが桃太郎かと忘れましたけど、それがまた次あの地下潜って鬼のとこに行くんですよ、そしたら一匹の鬼以外全部殺し返すっていう話があるんですよ、それがなんか確か桃太郎の話で、狭い地域だけで語られてるって桃太郎の話があって、桃太郎もちょっと地下説があったりとか、結構あとイクラ堂だったかな、岡山のっていう鍾乳洞があって、そこもすんごい地下があったりするんですよ、鍾乳洞山ほどあるんですよね、あの岡山って、結構だから面白いんですよ、地下とつながってるって話って結構あって、だからそのなんか地底人もなんか岡山のところでみたいな、林さんがあの、はい、青山テルマの話した時に、あの飛鳥、何さんでしたっけ、えっ、あの帽子かぶってる飛鳥、飛鳥清さん、
そうそうそう、はい、が地底人の入り口が岡山だったみたいなこと言ってましたでしたっけ。それ僕がそもそもそうです。それある、そうか、そうある、うなんていうんだったかな、あそこ、まあ、ある羅生門か、羅生門っていう、ここより入っちゃダメですよって言われてる、まあ、自然がすごいいいところだから、ここより奥は入っちゃいけませんよ、その国というか市が県が管理してるとこだからねって言われたとこあるんですけど、その先っていうのがその地底とつながってるって噂があって、実際になんか変な体験をしてる人が何人かいてて連絡もいただいたんですよ。だから僕も行ってみようと思ってそこ行くんですよね。行って柵があるんでそこより先は行けないですけど、ちょっと味わおうと思って近くまで行こうと思ったら、急にポケットの中から音楽流れてきて、それがあの青山テルマやったんですよ、うんうん、ベイビーボーイ私はここにいるよって言って、ここにおるんかやっぱりと思って、うんうん、地底人やないかみたいな話をしてるんですよ地底と繋がってるっていうからって、うん、地底人からのメッセージだと思ったら、青山テルマのテルマっていうのがなんかどっかの国の言葉で財宝とか隠されたものみたいな、そういう意味があって、うん、完全にメッセージじゃないかこれみたいな、で盛り上がったって一人でっていう話が、その時も確か奥さんも言ってて、うん、いますけど、一緒に青山テルマ聞いてますからねその時に、そう結構前の話ですけどね、よく覚えてましたねあの話。何でしたっけ、全然関係ない話しましたけど、そう話がね、そう、それだいぶ前ですよ。まあ俺あの緊急検証結構好きなんですよ、あの紅白オカルト。本当ですか、2016-17とかです、確かあれ。そうそうそう、そんぐらいですね。そうですよね、うん、喜ぶと思います、あの担当者さんもすごく。あれの、うん、まあ今でこそ結構あのトウモロコシの会の吉田会長、吉田さん、はい、お世話になってます、ぶっ飛んだキャラだなって認知されてますけど、はい、あれめちゃくちゃぶっ飛んでますもんね、いつもね、吉田さん、うん、吉田さん面白いっすね、オカルト大好きです、吉田さんのオカルト紅白の時のスタンスっていうのはすごい好きで、うん、まあ、あのあそこはそのオカルトを使って、まあ、ちょっと言い方あれですし難しいです、どんだけちょっとふざけられるかってのがあったりするので、そのいい線引きができてんのが吉田さんなんですよ、うん、その勉強もできるし面白いし、なおかちょっと怖いっていうのもあって、ほんまになんかなんでしょうね、全てがミックスされたいい、本当に全部のいいところを取ってる人なんだ、あの人は頭むちゃくちゃいいっすね、あの独立国家新宿って、ね、あ、よかった、面白かった、面白かったっすね、僕もファンなので吉田さんの、やっぱ面白いですね、でちゃんと話すときちっと調べられてるし、やっぱそれが面白くって、そう吉田さんの話は面白い、でもみんな、うん、中田さんもそうですし、いやかなりもうみんな面白いっす ね、 ね、あれはね、いい番組、うん、ね、分かります、あれはいい番組、面白いなと、ツッコミも入るし、ちゃんとあの、不思議なことをあの不思議ですねで終わるんじゃなくて、それなんだそれって言ってツッコミも入りますし、どういうことですかそれみたいなね、ありますし、面白いですよね、面白いですね、分かります、はい、確かにね、岡山の地下あるかも、何かあるかもっていう、あるかもしれないですね、はい、感じなんですけどさ、もう結構いい時間なので、こんな感じなんですけど、どうですか、にちゃんもなかなか面白いです ね、最後に言わせてください、あの、地球というか海底を掘り進めてる地球っていう海底探査機があるんですよ、掘削機みたいなのがあるんですけど、それ岡山が作ってるんですよ、すごい、日本で岡山の工場が作って、どっかから命令を受けて、で、その海削って地底何があるかって調べてるんですよ、岡山なんですよ、全然すごっ、岡山結構すごいかもしれないですね、あのジョン・タイターのね地図でもね、首都岡山でしたし、出てた、全然知らなかったですよ。もうそこに全然置いてなくて、あ、そうっすか。じゃあただタイター、おい。ちょっとタイターの話じゃないですけど、はい、俺クラブで働いてたんですね。店長やってたんですよ、はい、音楽のクラブで、うんうん。その時に来たお客さんで、まあ、結構ね、そのお客さんのことを知ってる僕の友達が、あの人やばい霊能力者だよっていう話されて、はい、で俺は初対面だったんですけど。そいつはなんか家当てられたりとかなんかいろいろすごい能力があるっていう人だったんですけど、その人が来た時に、あー君ね岡山行くよって言われて、うん、はと思って、で、あ、僕がね、岡山行くよって言った人は絶対行くからって言って、で、そう、もう一人バイトも働いてたんですけど、あ、君も行くわみたいな感じで言われるんですよ、で、はと思って、うんうん、なんで岡山なんですかって聞いたら、あのね、岡山一番安全だからって言って、あ、そうそう、あの地震も全然ないし、
ちゃんと地質を研究してる人が岡山が一番強い地盤がって言われてるんですよね、うん、それはそうで本当に確かに。で大きい企業さんが岡山行ったりしてますから、うん、そうなんだ。そうマジで今もうむちゃくちゃ大きくなってて、また僕がちっちゃい頃と比べ物にならないぐらいもう岡山倉敷はもう大都市になってて驚きますね行くたびに。岡山発展して、うん、あのみんな岡山行くからって言って、あの分かる人ちょっとその人はまあその波長が合う人って言ってますけど、うん、その人のなんか多分くくりの中で霊感がある人みたいな感じの感がいい人みたいなのは全員ね岡山行くよって言ってましたね。全然予定ないですけど、うん、まあ確かにね、うん、岡山って行くことあんまないですもんね。広島行ってまうし大阪兵庫行ってまうし、わかるわかる。 だけどそうちょっとね最近興味があるっす。あ本当ですか。岡山に、うん、何に興味あるんですか岡山の。まあまあまあ、そのバイクのチャンネル、あはいはい、ファンっていうのがあって、そうファンっていうのもあるし、なんかね、その俺ツアーやってたんですけど、オカルトラジオ去年、うん、あの林さんも来てくれた、あれの福岡でのツアー、俺車で行ったんですよ。うん、はい。あじゃあ、あのね岡山で泊まって、帰りも岡山通って、うん、っていう感じで、まあそうですね、岡山 ねいいところでした。通り道ですからね、うん、岡山って。しかもあれですから、ね、今最近岡山勢がすごい活躍してるじゃないですか。あのスポーツもそうですし、うん、芸能もそうですし、まあ、音楽もそうかとかってすごいんですけど、あの活躍ってなぜだろうと思ってたら、ある人が言ってたんですけど、あの岡山って、雨量が日本一少ないんですよね。日本一雨が降らないっていう場所なんですけど、あのだからスポーツするにしては外でできるから、うん、あの休みがあんまないんですよね。あ、なるほどなるほど。そう雨だから今日休もうかっていう時がないんで、もうずっと外でグラウンドでいろいろそのまあ練習できるんですよ、うん、だから本気出してなかっただけで、うん、今やっと本気出してるから岡山っていうのがすごいって言って、確かに、今年の野球で言う と、パリーグの方か、パリーグの方は山本選手とあと頓宮選手だったかな、あの選手2人ともオリックスの選手です。どっちも岡山なんですよね、うん、どっちも首位打者とあのまあすごい投手ですけど、うん、どっちも岡山ですし音楽も全部すごいです、まあ、それと雨は関係ないと思うんですけど、なんかすごいんですよ今活躍が。ツアーの時どっちも岡山と渡ってたじゃないですか、はい、どっちも雨でした。まあ、も帰りも岡山雨だったっすよ。またこれ、ね、まあ、ただその山間部っていうのがあったかもしれないですけどね。もうすごいジョークじゃん、ね、嘘ばっかりついてダメですこの人は本当に。雨だなんてそんなね、え岡山雨でしたけど、全体的な雨量で見たら、まあ、そうそう、たまたま俺が雨男かもしれない、うん、いや僕も何度も大雨は体験してますけどね岡山で。激烈な岡山めちゃくちゃ雨降るやん。確かに山すごいんで、そう一回雲入っちゃうともう雨降ったらドカンのですよ。雪もすごいし、しかもその、うん、山間部なんで、うん、霧すごくないですか。あ霧すごい、やばい、全然見えんじゃんっていう感じになりましたもんね。そうそうそう、うん、岡山すごいですね。確かにね霧はすごいです。なんかすげえホテルとかもなくて、うん、マジでよくわからん山奥のラブホ泊まりました、ね、ぜひぜひね皆さん泊まりに来てください。その横に蓋なかったですか。確かにそれいいですよ、ね、確かに確かに、なんだよ霧すごいなと蓋あって何これ、あこれ見つけたっつ、いいじゃないですかそれ。最高です出会いとしてはね、最高ですね。確かに面白い、クラシックみたいな ね、 確かにね、いいですね、それね、うん、終わりましょう。はい。矢橋さん今日もありがとうございます。ありがとうございます。あの矢橋さん本がね出てますのでね。ありがとうございます。あのぜひぜひ本の情報詳細欄に、はい、載っけておきますので、ありがとうございます。まあ、ともあと画面にずっと出てるかなっていう感じなので。はい。はい。あ本当ですか。ありがとうございます。すみません。闇に染まりし闇を払う。はい、それです。なんで覚えてなかったんですか。覚えてましたよ。僕はあの本の上に携帯電話を置いてたからタイトル全然見えねえんだろうな。全然見えんやんと確認させないよ。ね、怪異ハンターですから、はい、私知らぬ間に、はい、ありがたいですね、はい、させてもらってます。ありがとうございます。すごいですねでも単調ね。そうですね嬉しいですね、うん、やっぱりまあ2人がやっぱ一番嬉しいですけど本当は。だけどまあまあ僕がまあ先に出させていただいて、なんかこういう流れを作って2人でいつか出せれたなと思いながら、うんうんうん、はい、ずっと活動させて、やっぱ2人が一番楽しんでね1人よりはね。この表紙がね、うん、あそうです、石黒先生と伊藤純一先生ということで、はい、もうご夫婦で書いていただいて嬉しいですね。この右側林さんじゃないですか。そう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 、あの左側岸本さんになるように2人でね。ああいいですね、うん、確かに。でもこの右側の僕いるじゃないですか、うん、これ1個だけ
こうしてくださいっていうなんか依頼があったんです。でここはこうしてくださいみたいな担当者さんからね、うん、10歳ぐらい若返らせてくださいって言われたらしくて、あの今の僕を表紙にするにはいささか老けすぎたみたいでちょっとダメみたいですね今だと、うん、ショックでしたね、はい、一応ね、あの、まあ、まあ秘密だけども言っとくわ、裏話です、ね、そう10歳だけ若返らせてくださいって言われて、そっかそっか老けたか、うん、ちょっとグッときましたね、胸に残るしこりが残ってますけど、うんうん、だから僕じゃないですかこれね、10歳若い25の僕が今表紙になってるね頑張ってるよ今僕は。そっか、ケイスケと同い年っていう、ケイスケと同級生っていう、ね、うん、そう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 、88年、ね、そうです88年、そうです同級生ですね、うん、はい、闇に染まりし闇を払うということでね、ことでね、はい、はい、もうだんだん今画面が暗くなってってるああ、そうですね、はい、はい、最後なんか言葉あったら、言葉あったら、葬式か個人に一言じゃねえだろこれ、俺死んどんかよ俺死んではないからね俺、生きてるから元気元気、若いしまだ30歳はつらつしてますから、え一言なんかあの締め、締めの、ああ締めの、はい、ああ了解です。怪異ハンター早瀬に依頼される不可思議案件6つのまがまがしい謎、どう解くのか、それとも放つのか。今日のゲスト、都市ボーイズから早瀬康弘さんでした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。今日もいいお話でしたわ。次回も楽しみですわね。ではまた後ほど。